共栄大学国際経営学部はこちらをご覧ください。ここでは国際経営学部の特徴について紹介されています。体験型イコール共栄型をコンセプトに、国際経営学部では学生自身が現場で学び成長できるフィールドワークを重視した3コースを用意しています。ビジネスの現場で体験し、幅広い知識を学びながらプレゼンテーション能力を身につけるビジネスリーダーコース、旅行会社やホテルとの産学連携、空港での現場研修などを行う観光ビジネスコース、スポーツや経営の専門知識の習得や埼玉スタジアム研修などのプログラムがあるスポーツビジネスコースの3コース、またコースの枠を超えて興味がある科目は積極的に履修することもできます。また浦和レッズとのファミリーパートナー契約で実際にスポーツイベントを企画したり運営に携わったりすることで、スポーツに関わるイベントを企業や行政と考える産学連携プロジェクト、スポラスも設けています。現在国際経営学部を卒業した多くの先輩たちがビジネス社会で活躍しています。ぜひあなたも現場で学ぶ共栄大学国際経営学部で知識と経験と自信を身につけ、夢をつかみませんか？